こんにちは、カンドです、今日もですね、オリジナルの手ぬぐいを作ろうと思っているあなたに向けたワンポイントアドバイス、これをですね、していきたいと思います。今日はですね、京染め、あるいは江戸染めとも言われますね、本染めの手ぬぐいのことの総称で言われることが多いんですけども、この手ぬぐいを使ってですね、ペットボトルであるとか、首に巻いたりする汗を拭き取るとか、そういった汗とか水分の吸収にするときに使うその本染めの手ぬぐい、これを作りたいということで言われること、たまにあります。で、この手ぬぐいなんですけど、なぜ本染めがいいかというところからまずスタートなんですけども、本染めっていうのは全然その生地の上にインクを乗せてるわけでもなく、染み込ませて綿自体を染めてるわけなんですよね。色を染めてる、つけてるということなんですね。ということは、綿本来の柔らかさであったりとか、一番大事なこの吸水性っていうのを損なわないっていうのが、この一番いいところなんですね、この本染めの。ですから、ペットボトルのホルダーに、くくってやることになんぼでもできるんですけども、作ってみたりとか、山登りなんかでしたら、首に巻いてみたりとか、そういった風に汗を拭ったりするときに使うんですね。ですから、ぜひ顔料の手ぬぐいというのも、もうその使い方によっては非常にいいもんなんですけども、やっぱり汗を吸いたいとか吸収したいとか、水分をどうしても取りたいという時には、やっぱ本染めの手ぬぐいの方が優れているのは間違いないですね。ですからね、そういったことを踏まえて、その特徴でですね、作るっていうのを考えてみてください。よろしくお願いいたします。